今度はこのサボダムの下を狙います。右のいた、合わせます。はい、ありました。よっしゃ。ダメです。じゃあ持って帰ります。横行きます。合わせます。あー、ちっちゃい。ちっちゃい。ちっちゃいのがいた。よしよし。はい。よし。さて、本命の仕掛けをやり替えて、ラインは 0.65 ですね。3メーターちょっとぐらいですかね。あと目印3個、重りを5号2個に増やしました。針はそのままアマゴハンスレヒン6号です。やってみます。まずは右側から行ってみます。これも後ろへ来てるのかな。今度はこっち行ってみる。上がった。合わせます。やっぱり山です。もっとビシッといかないといけないんだな。タイムになってね。ました。
かんでくる虫探してるのかな。やった。よっしゃ。です。もう青の止まっていくんだな。あ、まだ跳ねてる。また。今までです。川のところカメロかなんか流れてくるのかな。飛んでるやつ。まだ跳ねてる。行ってなかった。向こう側に。よし、会いました。出てきた。です。みんなやったぞ。はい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 お願いしました。はい、どうぞ、おめでとう。29ですね。ここの筋かな。です。
はないだろうなと思って、なかなか出ない。そうです。あそこの隅っこかな。いたか、いた。いました、いました。いたぞ。尻尾取りに変わる。ああ、ギリギリ。真ん中ですね。です。今なぜダメかな。上で食ってたな。上で食ってた。
って向こうが風に合う。まだ跳ねてる。根がかり方に。なのでうん。いますね。何本いるんだかも。山です。